さあ、本日も始まりました。スーパー、オズ対戦 F。今回はその、第16話、ゴラオンの、引きマップで、ござりまするぜ。本筋では、飛行ユニットを、編成し、一足先に、ゴラオン救出に、向かうことにした、ロンドベル隊。ですが我らは、オズ軍なので、ゴラオンではなく、連邦の、ミデア輸送機を、救出しに来た体で、やっていきます。とはいえ、本マップの敵は、異常なぐらいに、強いので、我ら、弱小オズ軍に、できることは、限られておりまする。多分、どこのブラや、アローンを倒すのでも、苦労すると、思います。なので、武器のアドバンテージと、飛行ユニットである、利点を生かして、アマゼイ川に、引きずり込む、三段で、ござりまするよ。どうも、第70代横綱、春間富士皇帝で、ござりまする。まず、先発組で、やってきたのは、ノイン率いる、エアリーズ部隊で、ござりまするよ。弟子のメラーとアレックス、それと諸事情により、通常出撃が、できなくなっている、ニコルック艦と、ワーカー特使の、5人体制で、部隊編成いたしました。持ち名前は、ついておりませんが、一応そういう、体でやっとります、あしからずです。そして、部隊が、アマゾン川ということで、アレックス君には、レッドキャンサーで、出撃してもらって、おりまする。いやー、ブルーンが強すぎる、全く歯が、立ってないぜ。全くもって、倒せる気が、しておりませぬが、どうすればいいんだ。やっぱ、ロンドベル隊のようには、いかないんだぜ。アクシズ軍でも、装甲さん、例の、サダラアンと、ハマアンがいたから、どうにかなった、もんですが、我が、弱小オズ軍には、トールギスとゼクスしか、おりませぬ。なんたる弱さじゃ。一応それぞれ、仮に名前を、つけてるのは、完結編に入ったら、それぞれに、関連機械モビルスーツに、乗せ替える、つもりだからですぜ。キャンサーは、鼻からなかったので、諦めて、おったのですが、なんちゃってキャンサーなるものを、思いつき、バルバロを利用してみました。あとは、オッポーやトラントも、一度登場したことある。モビルスーツにゆくゆくは、乗せ替えるつもりですぜ。ひとまず、ミデア輸送機は、安全なところまで、退避、させれましたかな。放電も水中では、肩なしなんですね。ふふふ。裏やで、この破壊力は、ないでよ。本体到着です。小生はスパロボ世界で総活躍社会を目指して頑張っておりまする。多分記憶が確かならゲスト軍は右上に出現すると思うので、ミデア輸送機は左上に逃がしておきます。ひとまず先行部隊は、本体と合流させ、体制を、立て直しまするよ。第2弾となる、今シリーズは、スペシャルズこと、オーガナイザーゾディアックだったかな？違ってたらごめんなさい。略して、オズ軍を、主役の座に据え、ロンドベル隊の代わりに、地球圏の危機を、救わせるために、活躍させていこうとしている、プレイ動画なんですぜ。ゲストポセイダル軍に対し、消極的な姿勢を、取る、組織内組織の、ティターンズに、対し、もう一つ、こっちりに結成された、スペシャルズが、オズと名を改め、その代表を務める、トレイズ閣下が、積極的に、この困難に、立ち向かって、行こうという、決断をされた、中継で、やっとります。なので、
そのつもりで、ついてきてちょ。よし、水中グライアなら、少しマイルドになってるぜ。頑張れアレックス。一応、あれなんです。17号と18号が、悟空が生きてる世界では、それほど、極悪なやつじゃなかった。中和の感じで、スパロボ世界の、アレックスと、ニャラーも、それほど少年が、歪んでいなかったっちゅう、デイでやっとりますんで、ご付き合いをば。さあ、トールギスと、水中グルーンでは、どんなもんか、お手合わせ。な、700だと？バカな。いやあ、想像以上に、厳しいかもじゃね。あ、そう、トールギスは、これまで、諸事情により、改造できて、おりませんでしたが、ようやく、問題も解決でき、この度、ユニットの改造段階だけ、打ち上げて、戦いに臨んで、おりまするよ。とはいえ、武器の改造段階は、まだゼロのままなので、苦しい戦いになりそうですな。なんとか、グライア隊を、早く沈めねば。よしよし、順調順調。後半となる、完結編では、アクシズ軍ほどでは、ありませんが、オズと関わりのある、アフターコロニー世界の、モビルスーツを、ガシガシ、自分に組み込んで、いくつもりなので、終盤まで来れば、なかなかなラインナップに、するつもりなので、お楽しみにしていて、くださりませ。これでグライア部隊は全滅させれたかな。ゲスト軍、増援じゃね。てか、こっち側のルートのゲスト軍は、より部隊編成が強力になってんじゃんかよ。あ、そう、この後、ゼブのライブゲイオスは、レストグランシュに、入れ替えます、あしからずです。中手も、改造段階が7も、施されてるので、全く歯が、立ちませんでした。とほほ。レッドキャンサーが、死にかけておるぞ。いやあ、どうしたもんか、今猛烈に、思案している。ところですが、いかんとも、しがたいぜ。ひとまずミデア輸送機は、さらに、遠ざけて、大事を、取っておきまする。ゲスト軍は、空からじゃからなぁ、チャポチャポ、わしてくれんし。ひとまず、次のポセイダル軍を、アマゾン川に、引きずり込むためと、一塊になるために、一旦引きます。陸の放電は、怖いぜよー。な、なんとか撃墜は、免れた。バッシュもチャポチャポ、はい、できてくれたぜ。よし、なんとか倒せそうかも。じゃあ、エネボンは、水中でも健在なのね。今回の、スーパーオズ対戦役の、世界観は、分裂などせずに、劇中の序盤のままで、物語が、進行していく、感じだと、思ってください。
なんとか一気、撃墜です。デス・ブランシュは、鼻から諦めて、なんとか、ブラシドリュ部隊だけでも、全滅に追い込みたいと、思いまするよ。なんと、熱血のクリティカルでも、落とせないなんて、皆バカな。想像を上回る、スペック視点ですね、奴ら。63か、かなり怖いけど、怖いけどやるしかない。やっぱ余計やばった。さすがにできるな。しかも、えげつない破壊力。もうできることは、ほぼなくなったぜ。どないしましょ。なんとか耐えろ、援護兵君。そうですよねー、無理ですよねー。さすがにできるな。よしよし、ラスランは何発撃ってきても OK よん。はい。なんちゃってキャンサーもあっさり撃墜。ワンカンでこの威力、もうめちゃくちゃじゃん。なんとか、カバオクに一気、撃墜してやったぜ。ノインガーよ、覚えましたね。そのノインも、撃墜されてしまいました。今回の、スーパーオズ対戦 F では、スパロボ F 世界の、従来の、敵に、打ち勝つのは、当然のことながら、オペレーションメテオ組や、モビルドール部隊にも、打ち勝っていくという、新たな視点も、加えていく、所存です。なので、そんな感じを、なんとなく、踏まえた上で、ついてきてちょ。さあ、残り1回の熱血も、使ってしまいましょう。もう半ば、破れかぶれです。落とせなかった。トールギスまで追い込まれてしまいましたよ。なんちゃってトーラスの中身はアレックスです。一応、リーオーがスパロボ F にはないので、その代用で配備いたしました。なので、タイプは陸戦型ということで、トーラスのような変形機構はありません。薄目で見たら、リーオーに見えなくも、ないかも。ナムさん。初めて、撃墜されたんじゃない？もはや、防御しても、回避しても、無駄なのですね。決めました。第3弾では、かなり、機構を変えて、お送り。しようとは、当初から思っておりましたが、ここではまだ、全貌は、あらわに、できませんが、弱いんだか、強いんだか、よくわかんない、チーム編成で、挑んでみようと、思っておりまして、敵方にも、それに見合った方々を、配置しようと、画策しているのですが、それとは別に、この、理不尽なまでに、ゲームバランスを、崩している、このような難解マップを、第3弾では、正面切って、挑んでやろうと、今、決心いたしました。ですが、アクシズ軍や、弱小オズ軍では、到底挑むには、戦力差がありすぎ、しょっぱい戦闘を、お見せする、しかなかったので、第3弾で、挽回したいと、思いまする。なので、今回は、ご理解をば願います。ここいらが、潮時でしょう。それでは次回、狙われた、光子力研究所マップで、お会いしましょう。またねー。